米国が主導している安保協議体、QUAD が結成され、南シナ海での警護任務につき、いよいよ、対中包囲網が完成する。そんな時に、中国とアメリカの同盟国にあたる韓国が、何やら不穏な動きを見せている。しかも、台湾問題も抱えており現在建造中の台湾初自主建造潜水艦の情報も、米国大統領の動き次第では、情報漏洩の可能性もあるだろう。そんな中、南シナ海に浮かぶ勝手に作られた人工島が爆破されるとの情報が中国では噂されていることをご存知だろうか。今回は、この南シナ海人工島消滅計画を説明させてもらう。たただし新聞という中国系インターネットメディアによると、2020年7月にアメリカ政府が中国による知的財産を盗んでいる報復として、在ヒューストン中国総領事館の閉鎖を命令したことから始まる。アメリカは中国が実効支配を続けている南シナ海の干渉を埋め立てて作った人工島などを奇襲攻撃して消滅させる可能性が高いという記事が書かれていた。通常南シナ海とは、海運による物流量が、世界全体の4分の1にあたり、海運物流のようであり、日本にとっても、アラブ首長国連邦からの原油輸入における、重要なシーレーンでもあるのだ。なぜ、中国が、勝手に領土にしているのかというと、20世紀初頭に国内で定めた、九段線の地図を、根拠に、水域の8割に、領有権があると主張して、干渉を埋め立てて、人工島を造成し、軍事基地を建設しているというわけだ。アメリカは、この不法行為に対して、中国による南シナ海の領有権宣言は認められないと警告して、中国が領有を主張する当初の12海里内に、イージス駆逐艦を航行させる、航行の自由作戦を展開する。本作戦には、オーストラリア海軍なども参加させて、南シナ海における中国の海洋権益を認めない姿勢を見せ、ポンペオ国務長官も、中国は、恐喝に等しい行動を起こし、南シナ海周辺諸国の海洋主権を侵害していると、声明を出して警告している。前とした中国の、九段線とは有事線、牛舌線とも呼ばれており、1953年に、南シナ海のスプラトリー諸島、中国名では、南沙群島やパラセル諸島、ミッスナ群島の領有権、及び、両諸島周辺の領海、排他的経済水域、大陸棚などの海洋権益について、中国と台湾が、権利主張のために地図上に引いた、断続する9つの破線のことである。フィリピンが、2016年7月に、オランダハーグの常設仲裁裁判所に申し立てた際に、法的根拠がないため国際法違反であると結論付けた。この判決をもとに、アメリカは、中国の実効支配の動きをこれ以上進めさせないように、2020年7月、中国の主張は違法であり、世界は、中国が、南シナ海を、自国の領海とすることを認めないと、ポンペオ国務長官が、声明を発表した。この声明について、北京大米国研究センターの王勇主任は、アメリカが、11月の大統領選挙の前に、南シナ海で、武力を行使する可能性があると、述べており、それに対して、たただし新聞は、ポンペオ国務長官の声明は、米国が南シナ海を奇襲するための法的根拠を与えたものだと、解釈している。これに対して、香港サウスチャイナモーニングポストは、米軍が、南シナ海へ、ほぼ毎日のように、複数回偵察機を推進させて、南シナ海と中国の海岸に対する、偵察飛行を、過去にない回数と、規模で実施していると報じた。たただし新聞は、アメリカが奇襲攻撃を仕掛けるならば、
中国軍が駐留していないスカボロー礁、キイワ島であろうと予想していて、その次の攻撃目標は、スプラトリー諸島、南沙諸島になると報じた。さらに、現在、中国が、滑走路などの軍事施設を建設しているファイアリークロス礁、英諸礁、ミスチーフ礁、泉礁、スビ礁、渚壁礁などを総攻撃し、周辺暗礁もミサイルなどで破壊させると推測している。最終的には、中国が実効支配している岩礁だけでなく他国が領有権を主張している暗礁なども含めて、爆撃機によるミサイルで全消滅させて、南シナ海における領有権主張紛争を一気に解決させようと予想していた。これらを報じられたことに対して、北京の外交筋から聞いた話によると、奇襲攻撃の前に、まずはアメリカから南シナ海の人工島に建設した軍事施設の撤去要求があるはずと見積もっており、爆撃は要求を中国が受け入れないか無視した場合であると言っていた。しかし、結局、アメリカ大統領選挙前には、米軍による攻撃への動きは皆無であり、表立っていたのは、空母2隻を南シナ海に派遣しただけで、たただし新聞による、米中海戦予想は、大幅に外れた。しかも、大統領選挙の結果として、共和党のトランプ政権から、民主党のバイデン政権に移行してしまった現在となっては、米国が本権で動くことはないだろう。実際、南シナ海には、漁獲量豊富な、漁場や石油、天然ガス資源が期待できることに加えて、前としたように、重要なシーレーンであるため、ベトナム、フィリピン、マレーシア、インドネシア、ブルネイなどが、中国と対立して大きくなり、ゆくゆくは、米中対立の構図が、より鮮明になるものと思慮する。中国が勝手に自国パスポートの地図に九段線を記載したことを発端にベトナムとフィリピンがパスポートの詐称欄へのスタンプなつ印を拒否しており、その地図デザインの変更を強く主張している。その他にも、インドは、中国との国境係争地域をインド領とするデザインの詐称スタンプを作成して、中国のパスポートの九段線地図上に押印する抗議行為を起こしている。イギリスに関しても、香港問題などを注視しており、最新鋭空母クイーンエリザベスを中心とした空母打撃群を南シナ海へ派遣して、中国を牽制し、今後、この海域においての活動を見込んで、日本にも寄港して、補給基地としての利用の可能性を調査する予定だ。こんな状況下にもかかわらず、中国人民解放軍が、2020年8月の対艦弾道ミサイルの発射実験において、実際に、配線を、標的として、2発を命中させ撃沈していたことを明らかにした。この時に放った弾道ミサイルは、空母キラーと呼ばれている、コチ型のミサイルで、中国東部浙江省から、コチ 21D、射程距離 1500km を、西部青梅省から、コチ 26B、4000km の2機をそれぞれ発射し、どちらも自動航行させていた、標的船に命中させた。この船舶攻撃実験は、明らかに、南シナ海の有事に、運用が予想される、米空母や英空母に対して、コチによる攻撃可能ということを暗示しており、おそらく、両国の脅威となるだろう。